13連戦最後で今シーズン初のリーグ3連勝を狙う仙台と6位以内という現状、ここ5戦の得点は3点です。仙台とセレッソの一戦、前半キックオフになりました。まあ、立ち位置としてもここ最近で見られなかった、あ、これはさあ高い位置でボールを奪う、木田取ってまだ持ち上がる、後ろから関口ワンタッチでパス、西村シュート、コントロールショット、クロスバーに当たる、跳ね返ったボール、原川。仙台の両サイドバックがうまく拾えてますね。まあ、この西村選手のシュート非常に、狙って、セレッソの方は瀬古選手とダンクラ選手がもう少し高い位置にボールを運んでいけると、より松田選手とか、さあ裏高橋反転してシュート、ーここを抑えました、ヤクルスオリックです。ボールを持ちます清武です。跳ね返ったボール松田、中に坂本シュートか、ここもヤクブス。まあ、このところの傾向を見ますとセレッソは西村ボックス内でボールを収めます。西村後ろに赤崎、その赤崎右足振り抜いた、またクロスバー、なかなか早いタイミングでの攻撃に移ることはできませんでした。ここで前半終了の笛となりました。前半を終えてスコアレスもので、はい、攻撃は点取れるけども守備としては後ろも集中すると、それでは両面の課題はしっかりしたいですね。さあ後半のキックオフになりました。フリーキックです。ダンクレニアサイド、その遠いサイド、チアゴか、先制ゴールが生まれました。この原川選手のキックの精度と、あとは前線にダンクラ選手がうまく起点を作れる動きからのチアゴ選手のヘディングも非常に高かったですね。まあ、平岡選手のところをうまく体を寄せながらヘディングのコースも非常にいいところに飛びましたし、再三前半からセットプレーで対する危険な高さありましたけど、ここはうまくゴールにつなげましたね。先ほどはチアゴに合わせていく、またヘディング、ヤクブスオビク、大久保のシュートを防ぎました。すごいかったですね、今のスーパーセーブですね。今のこのチアゴ選手のヘディングも非常に高かったですけども、ソウビク選手が反応して、ここ素晴らしい大久保選手反応と、ソウビク選手のボール回収、そして変わった加藤、加藤、さあマルティノスボールを受ける、切り返して左足、それで終わるだけではなくてサイドから逆サイドに持っていくところも大事ですね。富田逆サイドを見ましたが、もう一度同サイドへ、そしてここで中、マルティノス押し込みました。2戦連発、大事なゲームでゴールを奪ってきました。まあ、うまく左サイドで3対3の状況から八塚選手のプラスのクロスを逆サイドにいたマルティノス選手の右足でしたけども、まあ、揺さぶりというよりはよりシンプルでしたけども、逆サイドに対する意識が生んだゴールだと思いますし、まあ、キーパーを超えるところと、まあ、キム・ジンヒョン選手の判断もありますけども、うまくゴールに流し込んだいいゴールでしたよね。まあ、仙台としては後半チャンスがない中で途中出場したマルティノス選手のゴールというのは非常に勇気を与えましたね。いいゴールでした。今長野選手シュートを選びましたけども、はい、まあ、逆サイドから松田選手もうまく入ってましたし、まあ、そしてまた戻りも早いですよね、松田選手の場合は。早いタイミングで切り替え、シュートきた、清武前回の試合彷彿。まあ、再三自分がシュートを打てるところへのボールの運び出し方は非常にうまいと思いますし、まあ、シュートエリアも広く、まあ、スピードも惜しかったですね。藤田から右に展開、松田陸、松田陸から遠いサイドだ、大久保、高山さんの方は次のプレーに行けと話しましたね。はい、そしてここで試合終了の笛となりました。後半ゲームが